ねえ、起きてる？水持ってきたよ。お腹は空いてなくても、水分は取った方がいいと思ったから。ああ、無理しないで。俺に捕まって。少しだけ上向ける。ああ、大丈夫。ごめん。いきなりだったよね。早く治るといいね、イブ。一緒に頑張ろう。大丈夫。イブが俺に謝ることなんてないよ。そばにいるよ。君が寝ていてもずっと離れない。だってもしイブに何かあったら、そうしたら俺は、お、イブ大丈夫。すぐ元に戻れるよ。あ、そういえば今日は君に贈り物があるんだ。気に入ってくれるといいんだけど。ほら、これ。俺たちがよく行く花畑。そこに咲いていたんだ。綺麗なバラだったから、見せてあげたくて。君の好きな花で部屋をいっぱいにすれば、少しでも気分が良くなるかもしれないって、そう思ったんだ。だから、受け取って。あ、え？いいよ。謝らなくて。俺の方こそごめん。いきなり迷惑だったよね。ううん、悪いのは俺だよ。君は何も悪くない。でも、ねえ、イブ、俺に何か隠していることはない？本当は何かがあったんじゃないの？あの黒バラ。あ、やっぱり。イブのことが好きだから、それくらいわかるよ。俺、君の役に立ちたいんだ。全部教えて、あの朝、何があったのか。嫌なの？俺、そんなに頼りない？じゃあ、ちゃんと言って、隠さないで。不安なんだ、イブに必要とされないことが。だから、お願い。そうして初めて、彼女は自身にかかった呪いについて、口にした。あの日、真っ白だったカードに、彼女の血が滲むと、
とあるメッセージが浮かび上がったらしい。黒バラのトゲは、あなたに消えない呪縛をかけた。あなたの血は徐々に腐りゆき、不死者を苛む毒となる。もはや誰にも止められない。生きる術はただ一つ。愛する者にのみ、座れ続けること。守らなければ、呪いはあなたを、立ちどころに殺すだろう。どうしてこんな大事なことを隠してたの？ねえ、なんで黙ってるの？教えて。どうして俺に言えないのか教えてよ。ごめん。君が心配で、つい。痛かったよね。でも俺不安なんだ。君と一緒にいられなくなるかもしれないなんて嫌だよ。迷惑なんて思わないよ。だって俺は君に必要とされたいんだから。かつては痛みだけが俺の存在理由だった。自分を傷つけて、俺はここにいるんだってことをずっと確かめてた。けど、今は違う。隣には君がいてくれる。君がいるから、俺もここにいられるんだよ。もし、君と離れることになれば、俺はまた、生きる理由を失ってしまう。そうなればまた、俺は、自分を傷つけるだけ。だから、君と離れないために、できることなら何でもする。吸血で呪いが解けるなら、ずっと、吸い続けてあげるよ。お願い、イブ。俺はもう、何も失いたくないんだ。どうか俺から、存在理由を奪わないで。大丈夫。なるべく痛くないようにするよ。しばらくの間、どうか我慢して。平気、苦しいのには慣れてる。それに、君の呪いを解くのには、俺が必要なんだ。それが何よりも嬉しい。だから、頑張れる。こんなにも必要とされるなんて、初めてのことだから。呪いは、絶対に解いてあげる。だから、俺の前から、
いなくならないで。やめない。君を助けられるなら。俺なんかどうでもいいんだよ。大切なのはイブ、君だけ。いいの。君がおとなしくしてくれないのなら、昔みたいに俺は自分を傷つけるけど。このナイフ、イブに見せるのは久しぶりだね。ずっと使っていなかったけど、でもちゃんと磨いていたんだよ。無駄だよ。君の力じゃ俺には勝てない。ほら、手を離して。君はおとなしくしているだけでいいんだ。簡単なことだよね。俺は本気だよ。君がうなずかないのなら、どんな手を使って、でも、そう、初めから受け入れていればよかったんだよ。今、呪いを解いてあげるからね。あんなに嫌がってたのに、やっぱり体は正直だね。もっとよく見せて。白くて綺麗。まだ。どうして。言ったよね、逃げようとしたらこうするって。この痛み、懐かしい。なんだか苦しさも少しだけ和らいできた気がする。もっと欲しい。気持ちいい。君を助けられるのなら、どれだけずるくたっていい。俺はどうしても君と離れたくないんだ。ほら、次は腕からだよ。いいよね。
足りない。もっと。お願いだから嫌いにならないで。久しぶりのナイフの傷は、暖かくて、痛くて、満ち足りた気分にさせてくれた。だけど、何かが足りなかった。イブといた時に感じられる幸せとは、何かが、違っているんだ。やっぱり、俺には、彼女が必要なんだと思う。だけど、このまま呪いが解けなければ、その時は、俺も。